いいじゃん。あとなんか焼くもんあるの？また見てる元気。元気水遊びしようか。けいかちゃんもったいないね。早起きしたから眠いんだ。ねえ、超疲れとれそう。何して遊ぶ元気？探検してみようか、ちょっと。端っこ行ってみる？ちょっと歩いてみる？川岸。危ないよ。危ないよ、みよ。美味しそうな豚肉です。うわー、何舐めてるの？何舐めてるの？炭を舐めない、舐めない。手洗おう。